コーナー172センチ、67.9キログラム。プロデテックス新潟、菅井明彦。赤コーナー175センチ、67.3キログラム。シーザージム新小岩、新軍新小岩。なお、新軍選手には石田茂之さんより激励賞が届いております。ラウンドワン。さて試合が始まりました。黒いスパッツ、まずは左ミドルを出しました新軍新小岩です。ローキック、相手の菅井明彦、もともと総合格ミドルです。レイナさん、立ち上がりから鋭いミドルキックですね。そうですね、陳軍右、はい、いつも陳軍選手には驚かされてばっかりですね。投げを打ちました。毎回成長を見せてくれるというか、はい、今日の相手菅井はもともとは総合格闘技で戦っておりました。アマチュアシュートの、経験があります。ですからこのシュートボクシングまだ慣れないというところあるでしょうね。そうですね、レイナさんはそのシュートボクシングから今 MMA をなさってますけども、その逆のパターンということになります。どうでしょうね、これ選手としてはどちらがやりにくいというのか。右、うわっ、いいパンチが入りました。どうしてもこうタックルに行くような形、相手の足に手を回すような動きがあります菅井です。足蹴りを使います。ちょっと打撃が見えてないですね、菅井選手。どうしてもあと相手の足にこう組みつくような動きがありますよね。 MMA の特有の動きですね。そうですね。バックスピンを見せます。シングルバックスピン入った。これはどうだ、タオル投入です。決まった。バックスピンキック一発。新軍新小岩、レイナさんまたしても驚かされましたね。すごいですね、今ちょっと鳥肌立っちゃいました。狙ってましたか、あれ。いやでも何回か振りはしてたので、狙ってたんじゃないですかね。でもすごいですね。いや、見事に決まりました。レイナさんはああいうバックスピンキックっていうのはやったことありますか？ああいうのちょっと苦手なんですよね。そうなんですか。はい、いやー、羨ましくてしょうがないでしょうね。そうですね、回転系は結構当たると効くので、いやー、もう本当に一発でノックアウトでした。新軍新小岩1ラウンドノックアウト勝利を飾っています。